ママです。ななちゃんです。可愛いですね。今日どうしたんですか？ママと服を選びました。よかったですね。はい、そんな可愛いななちゃんですけども、ななちゃん今一つ頑張っていることがあります。何ですか？お尻が切れないこと。便秘に悩んでます。悩んでて、お尻が4つに割れてしまいます。大変です。今可愛くなるために頑張ってんねんな。何をしとんやった？マウスピース。そう、マウスピースしてます。はい、取ってきてください。何ね、あの子は。動画にしたことがあって、私はこれね、セラミック矯正、今仮歯なんですけど、来週ねセラミックをね入れに行くんですけど、私はセラミック矯正をしまして、ななちゃんはですねキレイラインキッズをしております。見せてください、カメラに見せてきてください。これが箱です。こんなんです。これをここが前歯になるね。こっち、実際にどうやって入れるかね、紹介したいと思うんですけど、ななちゃんどうですか？まず、ね、寝てる時な、あのこれがこっちの方が大きすぎて、口開いてくんねん。考えてちょっと待って。いや、ほんまは閉じなあかんねんけど。でもでかすぎて、もう寝てるパゴ、ね、先生に怒られるんじゃん、それ。いや、ちゃんと閉じてください。いや、閉じねんから、寝てる間記憶ぶっ飛んでるって。今日は入れ方をね、まずご紹介していきたいのと、キレラインキッズってなんなんてね、思ってる方、インスタの DM とかでもね、よくいただくんで、ご質問をね、お話ししていけたらなと思います。じゃあ、ななちゃん、まず洗ってきて、入れ方。まずは、キレラインキッズとはですね、キレラインキッズとはって検索して、それを読みますね。子供の不正なんとかの原因とされている、成長期における日々の悪い習慣、口呼吸、下癖、指しゃぶり等の改善を目的とし、顎とかの正しい発育を流すことで、永久歯が生えそろった時に、歯並びが悪くならないようにするための治療プログラムです。つまりよ、どういうことだってばよ、歯並び、大人は歯が生えそろって歯並びが決定するのって12歳ぐらいじゃないですか。だいたい12歳ぐらいからまだやろ、まだ豊かよ。12歳ぐらいからね、歯の矯正を始める子が多いんですけど、ほっといたら私、昔の私みたいに歯ガッタガタになるのよ。ガチャバって言うんだけど、それとか前歯が出てるとか、受け口で下の歯が出てるとか。前歯がめっちゃ出てるんでしょ。そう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 、今ね、大人の歯が、今ななちゃんここ大人の歯やねんな、うん、この白い、このまだ乳歯、抜けてない歯があるんよ。大人の歯に生え変わってない歯があるんよ。それが生え変わった時から矯正開始やねんけど、それまでに、矯正を開始するまでに矯正をしとこうぜっていうのがキレラインキッズです。すごい。そらしょうがない、説明しな分からへんやんか。大人の歯、この2個を後ろに下げて、ちっちゃく、もうちびっこにして、粒にして、それは12歳からするねんな。それまでに矯正じゃなくって、口の中の悪い習慣を直そうよっていうのがキレラインキッズです。ちなみに2年間で16万円します。それは前回の動画を見てもらったら分かるんですけど、16万円もします。でもやっといて損はないです。はい、まずは装着してみましょう。はい、どうぞ。はい、そうやって入れといて、なっとったよ、口開いてくね、パカーって。というわけで、という感じで、このね、口の分をやってるんですよ。本来は寝ている間、8時間 ?9 時間と、勉強してる時間、30分とか1時間とかしなあかんねんな。勉強してる間してない。してないな。まあ、やるかどうかはね、親と子次第なんで、うちはね、とりあえず、寝ている間だけはやってってお願いして、ななちゃんに寝ている間頑張ってもらってます。な。でね、記憶ぶっ飛べるから、知ってるかわかんない。そうやねんな。今頑張っといたら、もしかしたら将来ね、ちょっと私も出ようか。はい、キレラインキッズを頑張っといたら、もしかしたら将来矯正でかかる治療費が少なくなるかもしれない、もしかしたらね。で、痛みとか針金矯正とかした時に、痛みとかがもしかしてないかもしれない。マウスピース矯正するかもしれんけど、わからねえけどな、何するかは。もしかして良くなるかもしれないからやってます。だからほんまにこれしといた方がいいとかいう問題じゃなくって、したいからしてるっていう感じです。説明長いな。こうやってパパ洗って入れてきて、いいちゃうね。あなたのでも洗いなさい。あ、いや、ズボンで拭いたわ。大阪の歯医者さんに通ってね、キレラインキッズしてるんですけど、もうね、これキレラインキッズやりだして1年ちょいかな、1年2ヶ月ぐらいやっとんねんな。だからマウスピース2個目なんですよ。2年間保証でマウスピース変えてくれる、調整してくれるんで、削ったりを、大きさ変えたりとかね、してくれるんで、マウスピース2個目、それをはめて経過報告っていうのを今日行ってきます。私もついていきます。写真撮りたいんで、どういう変化になってるかね、写真撮りたいんで。じゃあインタビューさせてください、ななちゃん。キレラインキッズをしていてどうですか？知らないけど、記憶ぶっ飛んだまましてました。苦しいですか？記憶ぶってんのってわかりました。記憶バーン。お友達に
に進めたいですか？お友達はマスクしてるのでわかりますか？あ、そうか。確かに。歯並びが汚い子がいたらおすすめしたいですか？歯がパパって貼ります。あ、はめてあげるんですか？わざわざ大阪の歯医者さんに行くのはめんどくさいですか？ナナは運転しなくて、後ろで携帯みたいだけなので。誰が運転するんですか？リュウちゃんしかいないです。リュウちゃんは文句言わずに連れて行ってくれますか？リュウちゃんが行く、行けと言います。文句は言ってないんですね。行かないとダメだってね、パパが言います。これからもあと1年ぐらい K ラインキッズ頑張れそうですか？多分記憶ぶってるので、その時も行きます。記憶ぶってるって何？ぶっ飛んでます。ナナちゃんはね、そういうところ、これすごいと思うんやけど、ココロくんは、矯正しようっていう、されるがままでやってるんよね、今、針金矯正ね。ナナちゃんってすごいのが、自分で考えて、これやるな、かのちゃん、これや、これやって、自分のことを把握していくからすごいのよ。歯が気になるからやるとか、目が片方一重やから、これ目の分やってみようかとか、自分で考えて行動してくれるのよ。で、もう一個、な、予防接種が来年あんねんな、9歳になったら。そういうのも奈々葉が教えてくれるのよ。そういうところほんまにすごいなと思う。心くん自分のことなんか把握してないもん。注射入ったら奈々絶対クーサーでもう一回注射入るわっていうのがね、すごいなと思います。さすが女の子、女の子って言っていいんか分からんけど、さすがなんか奈々ちゃんだなと思う。奈々ちゃんのいいところってそこなんよね。わー、どんどん可愛くなるんだよな。ママも泡出てないよ。ママこれセラミック矯正。奈々ちゃんここも気になると思うよな。これでもファンデーションに消えるか。3ミリぐらい前なんですよ、これが。これでもね、すごいのが、その写真見してもらえるか分からへんねんけど、初めてキレイラインキッズ通いに行った時と今の写真比べたら、前歯の出方が全然違うのよ。先生にさ、動き方をさ、見せてもらっている時さ、前の写真と比べてめっちゃ動いてる。やろ？歯がすごい動いてるのよ。歯ってこんなに動くんやって感じ。なんかこんなんやったのがここまで行ったんで。そうそうそう、行ったよね。ポケモン GO しながらね、行きたいと思います。それじゃあ歯医者さんへレッツゴー。可愛いですね、ナナちゃん。もう片方リボンつけないんですか？チャイニーズみたい。はい、ナナちゃんつきましたよ。マウスピース持ってきた？歯医者さん行きましょう。奈々ちゃん TikTok 撮ってました。車の中で何回もやり直してましたね。100回ぐらいやりました。ほんまに100回ぐらい。あれやろ、ボンボン TV のみーちゃん、みーちゃん、みーみーちゃん。はい、行ってきます。写真撮りました。家に帰ってから報告でいいですか？で、美味しいもの食べに行きますからね。違う。帰ってきました。ありがとうございます。帰り、どうでしたか？な、私がさ、冒頭だって喋っとうからさ、これ後半はさ、行って帰ってきた後半はリュウちゃんがから説明を聞くんがいいかなと思って。まずじゃあ、リュウちゃんが行ってきました。去年の5月に、初心、もう驚きましょう、これです。はい、はい、驚きます。それはすごい。あ、写真はね、すいません、見せれないです。ツイッターは貼ったらあかんて、うん、ツイッターもあかんてが、はい、現在おーおー、はい、1年と2ヶ月でこれ。これ見せたいわ。それがめっちゃ綺麗になった今で、これすごい、めっちゃ綺麗。下の歯めっちゃ綺麗。合わせてお前変わりました、ね、変わるんや。いやでもな、矯正で変わるっていう話のマウスピースじゃないからね。は、口内環境を良くしようっていうためのマウスピースやからね。そこ勘違いしてあかんでね。何が一番あれかって、この時期から早くなるけど、まだ大人の歯を生え変わってる時期やしっていうところなんやけど、子供の歯が抜けて大人の歯が生える段階で、もう違う歯っていうのは あるべき場所にあった方が綺麗ですよ。でそのために今動かしておきましょう。で子供の歯が抜けたら抜けたらそこにスペースができるから、もっと大人の歯、横の歯とかっていうのが動きやすいです、うん、そう、なんか結局はスキッパの人の方が矯正しやすくって、ぎっしり詰まってる私みたいなガチャ歯の人の方が矯正はしにくいのよ。隙間がないから動かない、動くスペースがないっていう。そう、上の歯はくっついとるからちゃんと動いてるんやって、下の歯がへっってなってるからあんまり動きが悪い。でもな、寝とはでは意識ぶっ飛んどうからな。だから起きてる時間の1時間2時間っていうのをしっかりしましょうって。とりあえず月曜日と木曜日だけしたらいいね、まずはね。苦悶中、そうそう、日程とか、そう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 、これからも頑張りましょう。頑張ってください。ちなみに私は再来週本当のセラミックがやっと入ります。この3ヶ月長かった。すごいスキッパになっとるから、ここリュウちゃんだいぶ歯が白くなった。ホワイトニングもね、かなり調子いいです。グッドチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ、バイバイ。